この時代にはもうアジア全体の文化交流を語ることは大変難しくなっており、まあ、稲に関しましてこうアジアの東半分を中心の文化交流、それから小麦を中心とする、西アジアを中心とするこう文化交流というふうに分けないといけないのですが、まずは稲という稲にまつわる文化交流について申し上げます。稲には大きく熱帯のジャポニカですね、それから温帯ジャポニカ、熱帯ジャポニカは深い池のようなところでもで生育する、で、まあ、多年生であると。温帯ジャポニカは乾燥に強くて、まあ、一年生であるというそういうような特徴がございますが、現在の稲属の分布でありまして、熱帯から中緯度地帯に広く分布をいたしております。これは現代でありまして、農業の開始期にはおよそ東アジアを中心として稲が栽培され、それがまあ16世紀以後に世界に広く広まっていったということになります。